久しぶりのお疲れ様です。私はガルティオゼと申します。これから私たちの会社の目標について説明します。会社の目標は5つあります。お客様の満足ナンバー1、品質ナンバー1、スピードナンバー1、給料ナンバー1、センスナンバー1。これから一個一個の説明をします。お客様の満足ナンバー1。私はいつもお客様の話をよく聞き丁寧に対応します。お客様が満足になるようなサービスを提供します。例えば、お客様が注文したとき、丁寧な言葉を使います。品質ナンバー1。私はミスがないように、一日の仕事を丁寧にします。良い品質を大切にして作業をします。サービスや品質、正確を丁寧に出すとお客様が増えていくと思います。例えば、客室、浴室とトイレなどをきれいにします。スピードナンバー1。私は仕事をできるだけ早くかつ丁寧に行うことを心がけております。従者責任者から指示された業務につきましては、内容を正確に理解し、優先順位を考えながら速やかに対応するよう努めております。給料ナンバー1。私は会社のルールを守り、毎日真面目に仕事をしております。時間をきちんと守り仕事を経験する中で、できることが少しずつ増えていき、技術や能力が身につくことで、給料の向上にもつながると考えております。センスナンバー1。私は興味深いを大切に明るく元気に働きます。良い職場環境を作るために周りの人たちと協力し、チームワークを大切にしながら積極的に行動してまいります。はい、以上です。よろしくお願いします。